はい、皆さんこんにちは。ぬいてつ系ライブキッズなゲーム配信者のゆきかぜと申します。本日はこちら名古屋駅に来ております。で、今回なんですけれども、ここ名古屋からほど近いところにある鉄道の面白スポットをご紹介したいと思います。で、今回の面白スポットがあるのは JR ではなくて、奥に見えてる名鉄なんですよね。ということで、今回は名鉄の鉄道面白スポットをご紹介したいと思います。僕も本日行くのが初めてになるので、どんなところか楽しみです。ということで、本日もよろしくお願いいたします。オープニングを撮った名古屋駅前から移動しまして、名鉄乗り場来ました。で、今回向かうのは名鉄の常滑線ですね。そこから出ている名鉄筑豊線というのに乗りたいと思います。とりあえずこの名古屋駅から大江駅まで移動しまして、その先筑豊線の方に乗りたいと思います。今回は名鉄名古屋駅から常滑線に入る普通列車で向かうことにしました。いや、この日はね、天気も良くて車窓を見ていてすごく楽しかったですね。そうこうしているうちに目的の駅、乗り換え駅ですね、大江駅に到着をしました。この大江駅、線路の数も多い、側線の多い駅になっています。貨物列車も来るんじゃないかなというのが、ここを見ると分かるような気がします。では早速乗り換えていきたいと思います。はい、ということで、名古屋駅から大江駅まで来ました。で、今回乗る筑豊線なんですけど、東名古屋港行きなんですよね。ということで、この5番線方面行きたいと思いますが、結構乗る人少なそうなんですよね。とりあえず行ってみましょう。駅構内で動画を撮り始めた時にはそれほど乗る人いないのかなと思ったんですけれども、いざ改札を抜けてみたらすごい長蛇の列になっていました。ということで、車内は撮影できなかったので車窓を主に撮るようにしていきます。ドアが閉まったんですけれども、この後ろにはもう人がたくさんいましたからね。そして筑豊線、普通に見ているとなんだ普通の路線かと思うんですけれども、この先に鉄道の面白ポイント、変わったポイントがあるんです。ここは日本でも珍しい鉄道のスポット。それは何かというと、この先に出てくるので、よく画面真ん中あたり注目してみてください。この草むらを抜けたその先ですね、このあたり、音も注目してみてください。わかりましたかね。今何かが通りました。わからなかった人のためにもう一回、今度は後面展望で見ていきます。先ほど何が映っていたのかというと、今線路をまっすぐ走っていますよね。この線路が突然横から現れてきます。そして音にも注目してみてください。普段の列車だとあまり聞かないような音が聞こえたと思います。今回はこの名鉄筑豊線東名古屋港駅と、今聞いてもらった見てもらった不思議な線路の構造についてご紹介をしたいと思います。これも日本でもなかなか珍しいポイントなので、今回動画にしたくてこの時間にここにやってきたわけです。はい、ということでね、筑豊線の終着駅東名古屋港駅着きました。
この駅すごく面白くてですね、線路がそこずっと来てるんですけど、ここ踏切あるんですけどないんですよ、遮断棒が。でそのまま奥の方まで線路が続いているというような場所ですね。で距離にすると 1.5 キロぐらいしかないんで、歩いて大江駅まで行こうと思えば行けるんですよね。いやこれ面白いポイントだと思います。駅は見ていただいての通り一面一線の小さい駅なんですけれども、ホーム長は結構あるんで多分4両ぐらいは対応してるんじゃないかなと思います。で今回のご紹介したかったポイントというのが、線路って見てもらっての通りこう2本ずっと走ってますよね。でもし分かれる場合には今正面にありますけれども、ポイントを使って線路が分かれていくっていう形なんですね。なんですけれども今回ご紹介したかったのがダイヤモンドクロッシングというものなんです。その名の通りダイヤモンド、四角なんですよね。線路が直角に交わっているポイントのことなんです。もちろん点線はできないんですけれども、これが珍しいポイントで全国でも3カ所しかないんですよ。で本州にあるのはここ名古屋の名鉄筑豊線だけ、あとは四国に2カ所ですね、伊予鉄道愛媛と高知の土佐電ですねのところにあります。で両方とも路面電車のダイヤモンドクロッシングなんですけれども、普通の線路のダイヤモンドクロッシングはここだけなんですよね。ということで一度見に来たかったんですよ。いや乗ってみて面白かったですね。なかなかテンション上がります。そしたらこの先にダイヤモンドクロッシングありますのでちょっと見てみましょう。このダイヤモンドクロッシングの正体は名古屋臨海鉄道という貨物線と名鉄筑豊線が直行してるんですよね。直行というのは読んで字のごとく直角に交わっているということです。そんなポイントがこちらですね。改めて見ると不思議な構造してますよね。ここ東名古屋港駅から歩いてすぐのところではこんな風に間近に見ることができますので、鉄道ファンはここを結構知ってる方も多いです。ただ一般の方だとねなかなかわからないところにはなりますので、今回ご紹介をさせていただきます。いやそれにしても見れば見るほど面白い構造してますよね。直角に交わる線路なんてなかなか見ないですもんね。線路を見るのも面白いんですけれども、せっかくなので通過する列車を見たいと思います。この名鉄筑豊線は昼間の時間帯は運転をしていません。朝と夕方だけなんですよね。このようなダイヤになっているのは臨海部で働く人を運ぶための需要を満たすためなんですよね。現地では人が少ないのかなと思ったんですけれども、実際朝乗ってみるともう満員電車、下手な都会の電車よりも混んでるんじゃないかなと思いました。そして大江駅からこの東名古屋港駅まではわずか 1.5 キロの2区間なので、運転されている車両も見ての通りの2両編成。この2両編成にたくさんのお客さんを乗せて走るのがこの名鉄筑豊線。そして先ほども見てもらったガタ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 と音の鳴るダイヤモンドクロッシング、これ面白要素以外何もないなと思いますが、いかがでしょうか。この面白さ分かりますかね。今見てもらった通りこんな感じですね。たくさんの方が降りていかれます。この駅には改札がありませんので、先ほどの大江駅のところが改札になっています。なのであそこを通ると必然的にお金を支払う形になるんですよね。なのでここから切符で乗る場合には大江駅でお金を支払うような形になっています。出発の様子見てみましょう。この長いホームから2両の列車が走っていきますけれども、中分かりますかね、ガラガラなんですよね。つまり
この時間帯は大江駅から東名古屋港駅に運ぶ需要が大きいということなんです。そしてこの路線の最大の特徴というのが方向幕なんですよね。画面右上に普通と書いてありますけれども、行き先の平字はありません。ガラスに大きく大江東名古屋港と書いてあるだけなんですよね。そして先ほども見たダイヤモンドクロッシング、この直行するダイヤモンドクロッシングは日本に3カ所しかありません。名鉄は朝と夕方しか来れないのが少し難点ではありますけれども、面白いポイントだと思います。最後に全面展望でダイヤモンドクロッシング見てみましょう。この左側に伸びている線路というのは先ほどご紹介した貨物線につながっています。この緩いカーブの先、ちょうど今板が見えてきましたけれども、この先ですね、先ほど見た直行するダイヤモンドクロッシングがあります。ちょっと音に注目をしてみてください。一度 BGM も止めたいと思います。音に注目。ジョイント音が途中からガタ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 という風に変わったと思うんですけれども、これがダイヤモンドクロッシングを走行している時ですね。普段はガタンゴトンガタンゴトンみたいな音をしているんですけれども、線路幅のところに台車が当たるので、このガタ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 という特殊な音が鳴ります。この音を聞くだけでもここに来た価値はあると思います。そして大江駅に到着をすると、またたくさんのお客様が乗ってきて東名古屋港駅へ向かう、そんな朝のダイヤになっていました。はい、ということで今回は名鉄実行線とそこにあるダイヤモンドクロッシングをご紹介しましたが、いかがだったでしょうか。このダイヤモンドクロッシングの上を走る電車に乗ったのは僕は今回初めてだったんですけれども、朝早く起きてここに来た甲斐があったなと思いました。ここに乗りに来ようという意思がないと来れないので、到達難易度は少し高めですけれども、ぜひ訪れていただきたいポイントの一つです。ということでこの動画はこの辺りで終わりにしたいと思います。チャンネル登録と高評価していただけますとモチベーションが上がりますので、ぜひともよろしくお願いいたします。それではお相手は乗り鉄系ライブキッズなゲーム配信者のゆきかぜでした。また次の動画でお会いしましょう。最後までありがとうございました。What?